podcast on voyage. 気がつけばヨーロッパに21年。人生という旅の途中で出会うかけがえのない一コマを。皆さんこんにちは。オンボヤージュへようこそ。お仕事は何をされているんですかと聞かれたら、私はだいたいスーツケースのパッキング職人ですと答えています。本職はクラシックの歌を歌っているんですが、ツアー中は本当にスーツケースを開けて閉めてまた開けてみたいなことを毎日やっているので、もうこれは職人でいいんじゃないかと。今日はそんなツアー生活の話を少し。ツアーが始まるとヨーロッパ各地からメンバーが集まり、最初の演奏会の会場で合流します。だいたい3日4日かけて曲を仕上げて、演奏会当日の午前中に通し稽古、夜に本番という形が多いです。翌日からは移動して演奏会、また移動して演奏会の繰り返しです。毎日移動する日が始まると、朝起きた時、まずここどこだっけからスタートします。カーテンを開けて、ここはドイツっぽいなとか、いやこれはフランスだなとか、ちょっとした推理ゲームです。ツアー中の私の個人的な最重要案件は食事です。常にいつどこで何を食べるかを考えています。移動してホテルに着いてリハーサルまで数時間、その間にパンでさっと済ませて休むことを優先する同僚も多いですが、私は1日1回は温かいものを食べないと元気が出ません。休む時間を削ってでも食べに行くことが多いです。ただ、電車や飛行機が遅れてお目当てのお店のランチが終わってた時、これは結構ダメージが大きいです。なので常にプラン A、プラン B、できればプラン C まで用意して動いています。それでもどうしてもギリギリになって食べに行けない不測の事態が起こることもあります。そんな時の強い味方がフリーズドライのお味噌汁です。これが本当に優秀で軽い、そして美味しい。特に揚げナス、私の一押しです。日本から戻るときはこれでもかというくらいお味噌汁を詰めて帰ります。晩ご飯もまた問題で、本番が終わるのがだいたい10時、10時半くらいなんですね。その後食べに行くこともできますが、毎日演奏会後にしっかり食べると、ツアーの後の体重計が恐ろしいことになります。なのでぐっと我慢して本番前に何か用意して食べるようにしています。個人的には生春巻きがちょうどいいです。最近はハワイアンポケボールのお店もたくさんできて、よくお世話になっています。で、本番終わってホテルに戻るんですが、毎日ホテルが違うので、だんだんいろいろなことが曖昧になってくるんですね。朝はここどこだっけで、夜は私の部屋どこだっけになります。一度本当に部屋番号を忘れてしまって、でもフロントに戻るのも面倒だしと思い、端から順番にカードキーを当てていったこともありました。7回目ぐらいでやっと開きました。今思うとだいぶ怪しい人ですよね。それ以来
番号を書いた紙も忘れずに携帯しています。よくいろんな街を観光できるねと言われたりもしますが、実際は空港、ホテル、会場、ホテルの繰り返しで観光らしいことはほとんどできないんですが、でもそれぞれの街の美味しいものリストは毎回きちんとアップデートをしています。いつか匠の域に達したパッキング職人と呼ばれる日を目指して。今日も最後まで聞いてくださってありがとうございました。この番組では皆さんからの質問やお便りをお待ちしています。送り先は概要欄のリンクから、メールアドレス、インスタグラムのメッセージでお待ちしています。皆さんの人生の一コマ、ぜひお寄せください。オンボヤージュ、フランス語で旅の途中。人生という長い旅、まだまだ続きます。それではまた次回。お相手は千雪でした。